皆さんこんにちは。優しい日本語のポッドキャストへようこそ。鈴木です。今日の東京はとてもいい天気ですね。でも先週は雨の日が多かったです。今日はそんな雨の日に起こった私の生活を少し変えた出来事についてお話ししたいと思います。あれは先週の火曜日のことでした。朝からずっと雨が降っていて少し寒い一日でした。私は仕事が終わって傘を差しながら急いで家に帰っていました。早く暖かいお風呂に入りたいななんて考えていました。いつもの道を歩いていると近くの小さい公園から何か小さい声が聞こえました。にゃーにゃー、とても弱そうな声です。私は猫かなと思いましたが、雨も降っているし早く帰りたかったので最初はそのまま通り過ぎようとしました。でもその声がずっと聞こえてきます。とても悲しそうに聞こえました。私は心配になって声がする方へ行ってみることにしました。公園のベンチの下に段ボールの箱が一つ置いてありました。声はその箱の中から聞こえてきます。私はゆっくりと箱に近づいて中を覗きました。するとそこには一匹の小さい子猫がいました。多分生まれてまだあまり時間が経っていないようでした。雨で体が濡れていて寒さでブルブルと震えていました。子猫は私を見てまたにゃーと鳴きました。その目は何かを助けを求めているように見えました。周りを見ましたがお母さん猫の姿はありません。このままここに置いていったらこの子猫は病気になってしまうかもしれない。もしかしたら死んでしまうかもしれない。そう思いました。私はどうすればいいか少し考えました。私の住んでいるアパートは本当はペットを飼ってはいけないルールです。でもこの小さい命をここで見るだけではいられませんでした。私は決心しました。大丈夫だよ、一緒に帰ろう。私は子猫を優しく抱き上げ自分のコートの中に入れて雨に濡れないようにしました。子猫はとても軽かったです。私は子猫を抱いたまま急いで家に帰りました。家に着くとまず乾いたタオルで子猫の体を優しく拭いてあげました。そして暖かい部屋に置いて小さいお皿に牛乳を少しだけ入れてあげました。子猫はお腹が空いていたのでしょう。一生懸命牛乳を飲み始めました。その姿を見て私は少し安心しました。でも心配なことはまだありました。子猫はとても静かであまり動きません。ただ丸くなって寝ているだけです。元気がないように見えました。病気かもしれないと思いました。次の日の朝、私は会社を少しだけ休んで子猫を動物病院へ連れて行くことにしました。小さい箱に子猫を入れて近くの動物病院へ行きました。病院の先生はとても親切な女の人でした。先生は子猫を優しく見て大丈夫ですよと言いました。先生の話では子猫は少し風邪をひいているだけであとは栄養が足りないだけだということでした。注射を1本打ってもらい薬をもらいました。温かくして栄養のあるご飯をたくさんあげてください。すぐに元気になりますよと先生は笑って言いました。その言葉を聞いて私は本当に安心しました。心から良かったと思いました。病院の帰りにペットショップへ寄って子猫のためのご飯や小さいベッド、おもちゃなどを買いました。お金はかかりましたが気持ちはとても明るかったです。家に帰ってから私は先生に言われた通りに子猫の世話をしました。毎日薬を飲ませて栄養のあるご飯をあげました。すると
子猫は日曜日頃にはすっかり元気になりました。私が部屋を歩くと、私の足にじゃれてきたり、買ってきたおもちゃで元気に遊んだりするようになりました。そして一番心配だったアパートのルールですが、私は正直に大家さんに話してみることにしました。大家さんは少し怖い人だと思っていたので、とても緊張しました。でも大家さんは私の話を全部聞いた後、そうか、それは良いことをしたね、と言ってくれました。そして他の部屋の人に迷惑をかけないように、静かに飼うならいいですよ、と許可してくれたのです。私はびっくりしましたが、本当に嬉しかったです。今、この子猫は私の部屋で元気に走り回っています。私はその子猫にユキと名前をつけました。雪のように白いわけではありませんが、寒い雨の日に出会ったことを忘れないようにと思いました。ユキが家に来てから私の生活は少し忙しくなりました。朝は早く起きてご飯をあげなければならないし、部屋の掃除も前より大変です。でも仕事から疲れて帰ってきた時、雪がにゃーと言って迎えてくれると、一日の疲れが全部なくなります。一人で静かだった私の部屋がとても明るくなりました。雪はもう私の大切な家族です。一つの小さい出会いが私の毎日をこんなに豊かにしてくれるとは思いませんでした。今日のお話はここまでです。皆さんの周りにも思わぬ出会いが待っているかもしれませんね。それではまた次回のポッドキャストでお会いしましょう。さようなら。